どうもランチャンネルです。いつもご視聴ありがとうございます。今回は三国新世の動画を作っていきたいんですけども、先日作らせていただいた PK シーズンにおける最強のテンプル編成の一角といたしまして、魏の騎兵編成をですね紹介させていただきました。でこちらの編成はですね、馬頭勢力に所属することによって各将の騎兵相性を上げて強くなるという編成だったので、PK シーズン専用みたいなテンプル編成になってるんですよね。シーズン5以降はですね、各将の騎兵相性を S に上げる術っていうのがおそらくないんじゃないかなと予想してるんですよね。ちょっと上げるみたいな感じにはできるみたいなんですけど、なんでテンプル編成として採用されるかどうかというのはですね、怪しいと予想してるわけなんですけども、こういった感じでですね、 PK シーズン専用のテンプル編成ってまだあるんですよね。でその中でも特に強いと目されている編成というのをですね、紹介していきたいかなと思うんですけども、今回紹介するのはですね、5の槍編成ということになってます。でですね、この槍の相性を上げるにはですね、孫作勢力に所属しないといけないということらしいんですよね。まだこれもですね、先行サーバーにおける情報ということになっているので、間違ってたら大変申し訳ないんでね、話半分に聞いていただくと言いますか、実際 PK シーズンに入ったらですね、話のズレが生じている可能性があるのだけはですね、ご了承いただきながら見ていただけたらと思うんですけども、その後の槍編成でかなりその PK シーズンで活躍してくれると言われている編成がですね、こちらになってるわけなんですね。はい、孫権、丁符、ロシク、この3人なんですけども、現段階ではですね、丁符だけが槍の相性が S ということになってるんですけど、これ孫権もロシクも両方S になるんですかね。槍もしかしたら片方だけっていうことになるかもしれないんですけども、現段階では A ということになってますね。丁符だけ S ということになってます。で、覚えさせてる継承戦法っていうのはこちらになるんですけども、はい、ということでですね、孫権がアタッカーで、あとの2人はサポートという形になりそうな継承戦法を覚えさせてますよね。で、この継承戦法、なぜ覚えさせてるのかというところですね、細かく見ていきたいと思うんですけども、そしたらまずは丁符から見ていきたいと思うんですけども、こちらの武将の固有戦法っていうのはですね、結構有名でかなり強いんですよね。ダメージを受けた時、弱体状態を解除し、ある敵軍単体を強行状態にし、一旦持続するということが書いてます。つまり、カウンター系の戦法ということになってるんですけども、これを発動できるとですね、相手を動けなくした上で自分の弱体状態を解除してくれるということになっているので、非常に強力です。なので、一旦に一回は発動したいところではあるんですけども、今回のこの編成で覚えさせている継承戦法を見ると、その丁符にカウンターを打たせるための挑発系の戦法っていうのが、覚えさせられてないですよね。これ不思議と思う方も多いんじゃないかなと思うんですけども、基本的にシーズン3まではですね、丁符には何かしら自分にダメージが集中するような戦法を覚えさせるのがベストとされてるんですけども、PK シーズンのこの編成においてはですね、そういった戦法を持ってなくて、サポート系の戦法ばかりを積んでるということになってます。これの理由というのはですね、また後ほど紹介させていただくので、まあ、頭の片隅に置いてもらいつつですね、次の継承戦法を見ていきたいと思います。で、一つ目の継承戦法、イブ軍民なんですけども、あらゆるテンプレ編成に使える戦法ということになってますよね。なので、この孫権、丁符、ロシクに親和性が高い戦法というよりは、万能なので覚えさせてるっていう側面がでかいんじゃないでしょうかね。最初の3ターンが4ダメも火ダメも減って4ターン目に回復するという内容になってるので、まあ無理やりこの孫権、丁符、ロシクにですね、有利に働く部分ということで考えるんであれば、孫権の固有戦法ですね。あれがですね、その通常攻撃を放つたびにですね、自分に有利な状態っていうのを獲得できるということになってるわけなんですけども、それをしっかり獲得しきるまでは、4ダメも火ダメも減らしてじっくり耐えましょうと。で、あらゆる有利な状態を得てですね、かなり強くなった孫権の状態の時にですね、あんまり耐久値が減ってなくて回復もできてるみたいな状況を生み出すために覚えさせてるっていう考え方もできるんじゃないかなと思いますけどね。そしたらもう一つの継承戦法を見ていきましょう。はい、奉仕陣ですね。これは自軍主将の余ダメージを 30% 増やして、非ダメージを 20% 増やすということで、
その首相のですね、火力がガッと上がるんですけども、耐久値も下がってしまいますよという内容ですね。なんでこの戦法を覚えさせてる編成っていうのは、とにかく首相の火力に期待してるパターンが多いということになってますね。代わりにですね、その副将に関してはですね、よだめが減ってしまいますが、あと火だめも減るということになっているので、完全サポートさせるということであれば火力はいらないと。ただその死んでしまってはちょっと都合悪いということになるので、耐久値を上げてくれるということになっているので、この戦法を覚えさせるとかなり尖った編成にはなるかなと思うんですよね。それだけこの孫権をメインアタッカーとしてですね、信用しているという編成になっているんじゃないかなと思います。そしたらもう一人ロシュクですね、見ていきたいと思います。ロシュクはですね、シーズン3限定武将ということになってるので、シーズン3のうちに引けてないと使えないということになってしまうんでね、 PK シーズンまでに持ってない人はなんとか引いてもらえたらと思うんですけども、僕自身も持ってなくて、でもうちょっと時間がないんでね、引けないかなと思っております。なんとか引きたかったんですけどね、まあまだ望みはあるんですけども、ちょっと半分諦めてるっていう感じですね。で、固有戦法が再臨試験とありますが、2ターン目に自身の属性の 40% を友軍で兵力が最も低い武将に移すということが書かれてます。つまりですね、まあ2ターン目ということなんで、1ターン目にこう一番ダメージを食らっちゃった部隊って言ったらいい、武将って言ったらいいですかね、にですね、その全ての属性の 40% を移す。つまり知力がロシュク高いんですけど、まあ、200あったとしたら、その 40% ということで80をですね、一番兵力減ってる武将に移すということなんですね。で、知力だけでなくて武力もそう、統率もそう、速度もそうっていうことになるので、この、属性を移された友軍っていうのはかなり強くなるということになるので、なんとかですね、孫権にこの属性を移したいと考えるのが普通なんじゃないかなと思うんですけども、ここで思い出していただきたいのが、奉仕陣ですね。奉仕陣の効果によって、孫権の耐久値っていうのは著しく下がってるということになってるわけなんですよ。なんで、1ターン目にもし全体攻撃なんかをこう均等に食らうことがあれば、兵力が一番下がってるのは孫権であると予想されるわけなんですね。なんで、まあ、そのようなパターンでないにしてもですね、孫権が一番兵力減ってる可能性っていうのは高いということになってるので、孫権に属性を移させることによってですね、アタッカーとしての孫権の能力っていうのがさらに上がるということなんですね。なので、定府に挑発系の戦法を覚えさせてないということになるわけなんですね。仮に定府に攻撃が集中した場合ですね、この再臨試験が定府に発動しちゃうみたいなことになると、この編成はちょっと一気に火力が落ちると言いますかね。その、なかなか継戦能力が高くなるんじゃないかなとは思うんですけども、相手を倒しきらないみたいな編成になっちゃうと思うので、その定府の固有戦法の魅力っていうのをですね、落としてでもですね、その挑発系の戦法っていうのは覚えさせてないということになってるわけですね。で、3ターン目から5ターン目に自軍で兵力の最も低い武将を回復とし、被ダメージを 26% 減らす1ターンに属するということが書いてます。なので、属性を移した後、さらにその耐久値、兵力が減ってる場合はですね、回復もかけて、でさらに割合ダメージカットもしてくれると、まあこれは1ターンしか持続しないんですけども、っていうのもあるので、孫権をかなり強力にできると。奉仕陣で強力にして、でロシュクの固有戦法で強力にしてということになってるので、かなり孫権が鍛え上げられるっていうのはですね、予想つくんじゃないかなと思いますけどね。そしたら継承戦法を見ていきましょう。はい、一つは括弧領土ですね。こちらに関しても、どういった部隊に装備させてもそこそこ活躍してくれる回復系の戦法ではトップの戦法ということになってますね。で、こちらもですね、自軍で損失兵力が最も多い武将の弱体状態を解除し、兵力を回復するということになっているので、孫権が一番ですね、兵力が減りやすい状況にですね、序盤はなっているので、その時にしっかりこの括弧力のところで回復させることによってですね、これ孫権死んじゃうとマジでこう編成っていうか、まあ、壊滅っていうことになるんでね、序盤はですね、なんとか守りたいということで、まあ、イブ軍備なんかも装備させてるわけなんですけども、この括弧領土でもですね、そういった形でですね、孫権を死なないようにサポートしてるということになってますね。で、もう一つの継承戦法が白磁兵になってるんですけども、これはですね、自軍全体が通常攻撃後に 40% の確率で目標に軽量ダメージを与えるということが書いてるわけなんですね。
で、この編成の場合ですね、孫権が一応その知力がそこそこ高くなるっていうことになりますかね。ロシクも高いんですけども、その優遇に移すということで孫権に属性の 40% を移してるということを想定してですね戦ってるわけなので、孫権がおそらく知力が一番高くなってて、でさらにですね、また後ほど言いますけども、その固有戦法でですね連撃状態になっている可能性が非常に高いということでですね、この白地兵が発動してくれる可能性っていうのも上がってくるということになってるわけなんですね。なんでこの白地兵を装備させてると、連撃と相性がいいので覚えさせてるっていう側面はあるんじゃないかなと思います。そして最後、孫権の内容を見ていきたいと思います。孫権はあらゆるシーンで活躍してくれますよね。シーズン1の時はなんかそんなに注目してなかったんですけど、シーズン2、シーズン3とですね本当に強いということになってて、さすが一番引けない武将だけあるなということになってるんですけども、こちら固有戦法でですね、戦闘中自身及び友軍単体が通常攻撃を行った後、つまり孫権とあと帝府もしくは、ロシクが通常攻撃を行った後ですね、自身を 75% の確率で連撃洞察先行必中破陣のいずれかにすると、で2ターン持続すると、自身が主将の場合優先的に異なる状態を獲得するということになってるので、うまくツボにはまればこの5つの状態全てが孫権に付与されている状態が作れる可能性があるんですよね。こうなるともうめちゃめちゃ強いのは目に見えてますよね。主将の場合っていうことを書いてますけども、今回孫権が主将なので優先的に異なる状態を獲得してくれるということになるので、一発目に連撃なんかを獲得して、でさらに連撃が発動して、で友軍もっていうことでですね、どんどんこういった効果を得ることができたらですね、孫権めちゃめちゃ強くなるなっていうのはですね予想つくんじゃないかなと思いますけどね。でそうやって強くなった状態でですね、奉仕陣で火力を上げたりとか、あと白磁兵で連撃撃ってもらったりとか、あとロシクの固有戦法で属性を上げてもらったりしてですね、もう無双させるというのがですねこの編成の狙いなんじゃないかなと思います。そしたら継承戦法見ていきたいんですけど、一つは憲法破砕ですね。こちらシーズン3で手に入れることができる事件戦法ということになってるんですけども、餌は顔料だけでいいということで割と手に入れやすいんですが、能力は非常に高いですよね。通常攻撃後目標に計略ダメージを与えると、でさらに一旦の間技法状態にするということになってるんですけども、これ孫権の知力が相当上がってますので、このダメージっていうのもかなり出るんじゃないかなと思います。で技法状態にするということで、パッシブ戦法および指揮戦法発動不能にするということになってるので、そのアクティブ戦法とか突撃戦法に頼らない安定した編成に対してもですね、その強さを発揮できるという戦法ということで、割と神戦法ということでね、シーズン3でもかなりのシーンで使われてる戦法ということになってます。で孫権が連撃状態になってる可能性が高いので、こういった突撃戦法と非常に相性がいいということになってるわけですね。そしたらもう一つの戦法を見ていきたいと思います。もう一つが兵務情勢ですね。僕はかなり気に入って使ってる、まあ、神戦法ということでですね、いろいろ動画を作らせていただいた戦法になってるんですけども、3回目の通常攻撃時、目標に軽力ダメージを与え自身を回復するとありますよね。で孫権が連撃状態になってる可能性が高いので、兵務情勢でその通常攻撃をたくさん打つことによってですね、その3の倍数回目の攻撃で発動する戦法になってるので、うまくいけば4回とかですね、このヘム情勢が発動してくれるわけなんですけども、計略ダメージということでその孫権の知力っていうのが相当高まってるのでダメージ出ますし、あと自身を回復してくれて孫権を延命できるっていうところもありますので、その連撃状態を持ってってさらに主将っていうことであればですね、相当相性いいなというのはご理解いただけるんじゃないかなと思うんですけども、この2つを装備させることによってですね、その孫権のアタッカーとしての役割っていうのはですね十分に果たせるんじゃないかなという編成ということになってますね。はい、いかがだったでしょうか。今回は5の槍編成のですね、テンプレ編成ということでですね、 PK シーズンに使える編成を紹介させていただいたということになってるわけなんですけども、この編成に関してはですね、その PK シーズン以外でもですね、孫権ロシクの槍の相性が A ということになってるので、使えんことはないんじゃないかなって思うんですよね。まだほとんど見かけることはないんですけども、シーズン3なんかでも十分強そうだなって思える編成ということになってますので、まあまだわずかですがね、シーズン3残ってる状態になってるんで、気になる方はですね予行演習のつもりでですね組んでみてもいいかもしれないですけどね。
ただこの編成ね、やっぱり孫権がネックになりますよね。なかなか手に入れられないということになってるんですけども、ただですね、今回臥薪嘗胆が要求されてないということになってるんですよね。こちら孫権からのみ継承できる、継承戦法ということになってるんですけども、それがまあ覚えさせなくていいっていうことになってるので、難易度は半分ぐらいになってるかなという気はするんですけどね。僕なんかは非常に組んでみたい魅力のある編成ということにはなってるんですけども、まあロシクもなけりゃ孫権もないということで、永久に組むことはない編成なんだろうなということで半分諦めてますけどね。そしたら今回の動画が面白かったとかためになったと思っていただける方は、グッドボタンとチャンネル登録、あとツイッターのフォローの方よろしくお願いします。ツイッターのリンクは概要欄です。以上です。ありがとうございました。